こんにちは、板垣瑞希です。今日はね、私物の携帯を見せていきたいと思います。言葉なんかこれしなきゃみたいなのがすごく書いて、本を1週間で1冊読み切る、映画を休みの日1日1本見る、俺はもう社会人って書いてあります。シェイクスピアのリア王。なんかやっぱ舞台やりたいなっていう、いや頑張ったんですよ、もう文字だけ入れて、もうなんかわけわかんなかったですね、マジで。ちょっとこれから勉強していきたいなと思ってます。結構ね、俺激しいですよ。1分ごとに全時間作ってある。1分ごとについたら起きるじゃないですか。1分ごとから30分間にかけて、なんか安心かなって。いっぱいつけてた方が安心する。でも3回目とかです、もう1回寝て起きた時の。でもね、曲がねすごいいいんですよ。誠の携帯わかります？そうか、これで起きますね。タワースイッチと誠の携帯、すごいあのドラマのが好きで、母親が買ってきた花なんですけど、朝4時半ぐらいの日が入ってきたぐらいなんですけど、自分家のベランダにこう日が入ってくるんですよ。ここに机に置いてあった花瓶の中に1本花が入ってたんですけど、咲いてなくて、まだ咲いてない花花瓶に入ってるってなんだろうみたいな。最近でもずっと好きな曲があって、それを結構ずっと聴いてるんですけど、あのラッドインプスのこの曲がねすごい好きなんです。これあとチャットモンチの染まるよとか、そういうここら辺を聴いてます。でこのプレイリスト名がエロいっていう名前です。わかりやすいです、すごく。お家で一人にいる時と、あと公園にいる時は聴いてますね。そういう自分の好きな場所空間にいるときは結構聴いてますね。あ、チャラさんも好き。はい、僕が出演している映画ホットギミックが、まあ、公開中だと思います。ね、この映画すごい、なんかただの恋愛映画じゃなくて、多分皆さんの心にすごくこう一個引っかかるような、そんな恋愛映画だと思ってるので、絶対にどっか共感できると思うし、そのすごくなんか新しい感覚になると思う映画なので、一個トライする気持ちで映画見てくれるとすごい嬉しいです。じゃあ、そうそう、締めなんでね、もう帰ります。締めか本当にあのここまで見てくださってありがとうございます。これから頑張るんで、どっかで見ててくれると嬉しいです。じゃあまた。